おはようございます。昨日からね、あのパワリハをね、週3回にじゃない、3セットに1セット多くしたんですよ。ちょっと今だから筋肉痛。1セットはね、あの1,2,3,4,5,6,7,8 をね10回繰り返す。だから80数える間に1,2,3,4 で曲げて5,6,7,8で戻すみたいなね、まあ筋肉運動をねやってるんですよね。それを6種類やってるんやけど、その他に太極拳とか体操なんかもやるんやけども、それを3セットに、だから 80×3 の3パー240回、一つのマシンにつきね増やしたんですよ。だからだんだんね、ちょっとずつ、ちょっとしんどいないうぐらいでないと私上がっていかないと思うんでね、まあ、あの無理のないようにって言われんねんけど、全然平気いう感じ で筋肉痛も初期の頃みたいにね、もういうぐらいの筋肉痛はなくてね、まあ程よい気持ちいい筋肉痛にねなってきました。ほんで今日はね、雨の中歯医者行かなか、まあ、メトロ乗ってね、もう大変やわ、ね、これレンコート暑いわ。これあのズボンの方とね、ズボンのタイプのレインコートにしてます。まああのかぶるレインコートはね巻き込むんでね、この間巻き込んで腰痛めたからね。ほんでね、今のでねワクチンみんな打ってはんねんけどね、なんか欠席者が増えだして、これやっぱり AD なんか感染かかりやすくなって重篤化するいうのが騒がれてたじゃないですか。まあ分かんないけどね、他の基礎疾患のねある方なんかも分かんないけども、まあ数人が集まれてね、あの非常に少ない感じでね。で私もあの10月からね、週2を週3に増やそうと思ってね、あのさらに頑張る予定なんです。ほんでね、あのそれマシンだけじゃなしにね、あの家でも自主トレやってるんですよ。マシンでは補いきれない部分、まあ何か言ったらね、あの腰をひねる運動ね、こう体幹をもうちょっときつくしたいので、これあのパラリンピックでね、ボッチャのね選手がやってたんですよ。自主トレでこうゴローンとマットの上に寝てね、こう寝返りするみたいなね練習、あこれええわ思って、これ真似しよう。それとお尻上げね、お尻上げてこう仰向けに寝て膝立ててこうお尻を上げるやつです。これ病院に行ってそれ50回やっとったんやけどね、まあ今10回やってもしんどいから、ちょっと弱ってるからね、もうちょっと頑張ろうと思って。それとステッパーもね、あの出してきてね、あの踏むだけのね、あの油圧かかってるから結構踏むのに力いるんですけどね、そういう筋トレもあのたまにやってます。で電動車椅子と結構なね運動量になるからね、電動車椅子も毎週数回ね出かけてるし、まあ順調ですね。しかしこれ暑いわ、レインコートで、あの水はじくからね、だからこもんのよね、通気性がもう一つやね。ほんでもまあ頑張って歯医者行って、とうとうね、あの部分入ればせなあかんようになって説得されてね、あの前歯だけしかない状態でね、なんかこういう引っ掛けるやつで奥歯の入ればするんですけどね、やっぱり歯がないとこう食いしばれないっていうのかな、だからどうなんかな、まあ、やってみないと。前も作った時に合わなくてね、結果ない方が食べやすいというような状況でね、で人相が変わっちゃうからね、今こう歯がないから、でもこう太ってきたからもうちょっと痩せるの分かんないけど、ここがグッとなったら嫌やしね、まあそれ作ってからね考えようかなと思ってます。なんか奥歯作っとかないとね、前歯がもっと弱ってくるんだそうでね、まだそういればになるほどではないけどね、やっぱり1日3回以上5回ぐらい歯磨いてます。で歯磨きの後にねキッチンペーパーでねこするとね、あの色素沈着なんかも取れるしね。ほんで
あの目に見えないような歯垢もね、キッチンペーパーでゴシゴシこするとね取れます。だから歯磨きプラス糸ようじプラス、あの何や、歯間ブラシもやって、その上にまだあのキッチンペーパー、あれ結構摩擦力あってね、よう取れるんです。で爪でね、あの歯周ポケットにもこう、あのキッチンペーパー突っ込むようにね、そうするとかなり口すっきりします。以前ね、その、あの、なんで、歯科衛生士さんのね、がしてくれる、あの、とこ通ってたんですけど、ああいうとこ、機械でなんか、スポンジみたいなのでガー磨いたりね、して、かなりスッキリするんですけどね、それに近いスッキリ感がね、キッチンペーパーで隅々まで、で、こうやったり、こうやったり、ほんでね、あの歯磨きで取れてると思ってたら取れてないんですよ、結構歯垢ってね。だから歯磨きで毎日必死で磨いとってもやっぱりブラシやからね、漏れがあんねんね。だから柔らかい力で細かくこすらないといけないんやけども、そんなやってられへんし、だからキッチンペーパーでガーッとこするのね、早いし色素沈着取れるしね、これおすすめです。前の動画でもね、あの寝たきりの時ね、歯そんなに磨いてられへんか、キッチンペーパーにね、あのガムの口腔洗浄液つけてね、ガー磨いてる動画とかね、あげてましたけど、そんな感じです。では歯医者行ってきます。では。